原さん、はい、お久しぶりです。お久しぶりです。2年ぶりに皆さんが大好きな最近買ったもの、もはや2年前って最近なのかっていう2年間で買ったものシリーズやりましょうか。でもね、多分前回がめっちゃ物買ってめっちゃ物増えましたみたいな服とか、多分ねめちゃめちゃ減った。もうやっぱり一周回ってやっぱもう物いらねえなってなって、多分今までの人生の中で一番今もうそぎ落とされてると思う。それは信じて大丈夫ですか？もうなんか仙人みたいになってきた。ミニマリストにとらわれてたわけではないんで、いなきゃいけないみたいな義務感でやってたわけでもないし、はい、ただ突き詰めていくとやっぱもうミニマリストでいいなってなったっていうのが今。なるほど、ちょっと早速、はい、もうちょっと気になったんですけど、はいいつもこの感じで始まるじゃないですか、僕が座ってる椅子ちょっと初めて見たな。そうそう、これね、これはもう俺なんか四角いもの好きじゃないですか、直線的な、普段使う用の椅子がこれで、基本的に一人暮らしだから、ただゲスト来た時に椅子必要じゃないですか、で前これ2個あったんだけど、この四角くて直線的なこのステンレスの椅子、なんかもう見てるだけで癒される。超シンプルじゃないですか。これもはや鉄の塊で、ちょっと座り心地がなんか座り心地はめっちゃ硬いんですけど、まあでも機能性とかよりも見た目重視の家じゃないですか、もともと。もうこれはめちゃめちゃ刺さる、このデザイン。まさに俺のために作ったんかなっていうぐらいで、なんか来客あった時にバッグとか置いときたい時とかも、なんかそれ移動させてここになんか必要なものを置いといてとかできるし、そして何より多分世界で一番シンプルな、人が考えうる中で一番シンプルなデザインだと思います。これ以上シンプルなものって多分考えつかないと思う、人が。確かにそうですね。これってもはやどこで買うんですか？これ楽天あれいつも使ってる。そう、これちょっと思ったんですけど、1個しか椅子なくなっちゃってるじゃないですか、ゲスト来た時、ゲストにこの鉄の椅子座らせてさすがにゲストによります。なんか男のゲストだったらそれはもう硬い方座らせますけどまあね、女性が来たらやっぱこっちのいい方を譲りますよ。人見て決めるから。人見て決める。人見て決めてます。これね、サングラスケース。これ特注なんですよ。売ってるわけじゃなくて、特注でちょっとエキゾティックレザーっていうこのクロコダイルで特別に作ってもらって、なんか年末に俺グルナイゴチ出たじゃないですか、大晦日の。あれでなんか視聴者プレゼントみたいな感じで勝手にバッグ持ってこられて、中見てなんかサングラスあげようみたいなったんですよ、ミニバスのサングラス。これでちょっとミニバス有名になったらいいかなとかもあって、別にそんなめちゃめちゃ高いわけでもないから、別にじゃあサングラスあげますよみたいな感じで許してくれるかなと思ったら、なんか菊池風磨君とかが、そのケースもあげちゃいなよみたいななって、さすがにケースぐらいよくねみたいな雰囲気になったんですよ。でもこれオーダーで作ってるから、納品されるまでめちゃめちゃ時間かかるんですよ。でこの革とかも輸入しなきゃいけないから、結構手元に来るまで時間かかって、それ嫌だなってなって代わりのものなんか生贄になるものないかなと思ってあげられるものが、エルメスの名刺入れしかもうなかったんですよね。カバンに入ってるのがめっちゃ嫌だなと思ったんですけど、エルメスのあれは多分どっかしらで買えるんで、この納期の長さとか思い入れ考えたら、これは視聴者にはあげられねえなと思ってエルメスを犠牲にして生き残ったこのサングラスケース。エルメスより大事だと。そう、値段じゃないからやっぱりぴったり収まるっていう、でこのクロコダイルのレザーはこうエイジングを楽しめるというか、こう一緒に年取れるっていう、ほんとぴったり世界に1個しかないこの感じがいいんですか？このピタッとくる感じ。そう、もうだから絶対バラエティとか出るとき、もうワンチャンこの視聴者プレゼントみたいなくだりなのか、もうこれ絶対収録に持ってくのやめようとあれいつ来るか分かんないから。確かにその収録でそういうノリになったら、その空気を壊したくないです。壊したくないからあげろよみたいになるんで、ってなるとなんかね、困っちゃうから困っちゃったんですね。困っちゃった。他なんか
どうですか？他はしれっと変わってたけど、これ前自分の自画像入れてたけど、はい、今これ見てください。レオ・メッシ。これはガチモノ？ガチモノ、まあ、メッシに会った時にサインしてもらって、ザ・レジェンド・オブ・アルゼンティーナ。いやでもちょっとエピソードがちょっともうおかしいからもうエピソードがもうえげつないです。もうこれこんなスターは出てこないから、サッカー界多分マラドーナもペレも、まあクリスティアーノ・ロナウドと比べられてましたけど、ロナウドも大好きだけど、やっぱもう物が違う。これ100年後もあすげえってなる、もうフットボール界のもう偉大なる一品なんですよ。楽天の時のバルセロナもいいなと思ったんですよね。楽天好きだし、だけどやっぱりワールドカップ優勝した時のこのアルゼンチンのこのユニフォームがやっぱ一番だなと思ったんで、だから自分の写真外してでも飾りたいって多分相当だから。確かに、ナルシストのローランさんがそこまでやるっていう。やっぱメッシにはかなわないですよね。そうだから毎日寝る前にこうやってフットボールの紙にこうやってここでそうスポーツを行く前にこうやってお願いしますって。これちょっともう下世話の話で申し訳ないんですけど、これメッシが引退とかした時に、とんでもない値段になるやつですよね。どうだろう。でも絶対本人のサインですもん、でもエピソードがやっぱこれ知らない人がもらったサインじゃなくて、俺が直にもらったって思い出もエフェクトでかかってるから、正直売らない絶対。俺これ手放してそのお金で家とか借りたらなんかもういい死に方しないと思うんだよな。だから本当家の失ってホームレスになっても俺これだけは手放さないでいると思う。メッシのユニフォーム持ってるホームレスいたら俺だと思ってほしい。アディダスだっていうところが唯一のね。そうなんですね。ナイキ派だから。ナイキ派だからアルゼンチンのサプライヤーが契約ブランドがナイキだったらもう最高だったんですけどね。バルサナイキなんでめっちゃ悩んだんですけど、ここ玄関開けたらもう見えるじゃないですか、お客さん来た時はやっぱすごい言われます？海外の人はめっちゃやっぱ言いますね。海外系の人はマジでうわめっちゃすげえぞって。海外系の人って誰が来るんですか？海外系の人なんだろう。なんですか海外系の人？友達。他はあと盆栽。なんか可愛くないですか？これ盆栽なんですね。今ジャグジーを工事してて、今臨時でここに置いてるんですけど、階段の横に置こうかなと思って。外の2段にやっぱねもったいないですよ。これを外置くのってもったいない。いやでもこれフェイクだから。これフェイクなんですか？偽物なんですよ。なんか手入れしなくてもいいし。盆栽風の置物ってことですか？そうだからこれ多分プラスチックなんか多分触ったら分かるけど、なんかそういうの嫌なんかなって勝手に思ってたんですけど。何がですか？何でも本物志向というか。いや別になんか全然そこはやっぱ手入れねできないやり方もちょっと難しそうだし。そうだから中田英寿さんの「日本物」っていう本があって、それちょっと読んだんですよ。で彼はまあイタリアだったりとかイングランドとか、まあ、いろんなところでプレーしたじゃないですか、その彼がやっぱ日本の文化が一番すごいって言ってて、もう中田秀はもう俺の中のもうなんかなんだろう、もう師匠みたいな、もう超憧れだから。海外で結構、日本酒とか広めたりやられてるじゃないですか。で日本のいいものを見つけようみたいなので日本の伝統工芸とかを広めてて、そういうの読んでたら最初はなんか日本人だから別にこんな当たり前じゃんとか、別にこんなどこにでもあるでしょって思ってたんですけど、読んでいくうちにヒデさんやっぱすごいっすってなって、かっこいいなと。かっこいいなって。でいろいろ見てみたらやっぱ日本のこの盆栽とか和のやっぱ芸術とかって、俺読み旅とかでもいろいろ日本の伝統工芸品とか回るんですよ、ロケで、でもロケ現場で将棋の駒作ってる職人さんとか下駄作ってる職人さんとかのとこ訪れるんですよね、めっちゃかっこいい。俺移住したかったけど将来海外に、もうずっと俺日本に住みたいなってなってます今。なんかイギリス行きたいとか言ってましたもんね。イギリス行きたいとかちょっとかっこつけて、モナコになんか移住したいとか、全然日本がいいわ。
たまに行くだけでやっぱ日本って最高だなって思う。影響されるのなんか早くないですか？一回会いたいの俺なんか大体番組の会いたい人リストなんか会いたい人いますかって言われたら、俺大体長渕剛さんと中田秀って書くんですよ、一回回してもらったことない多分耳にも入ってないんじゃないかな。やっぱもうテレビ出ない人ですからってことですよね、なんか俺か俺以外かの本あるじゃないですか、後半の方に名言集みたいなのがあるんですよ、あれは中田語録っていう小学生の頃に読んだ中田秀さんの名言集のプラットフォームをそのまま採用してます。あ、そうなんですか。後ろにもう一回そういうのを集約するやつはあれはもう中田語録っていう本を結構丸パクリしてるフォーマットあとは多分玄関周りは毎回撮ってるじゃないですか。はいはい。これバッグは新しく買いましたね。ココマイスターバッグ、あれバーキンはどうしたんですか？バーキンも普段仕事用で使ってるんですけど、なんかこの出張行く時に微妙にもうちょいでかい方が良くて、あれ35のバーキンなんですけど、なんか iPad とか入れるとギチギチになるんですよね、しかもなんか旅行の時にバーキン持ってると変なやつと思われるじゃないですか。なんかそんなことあります？変なやつがなんかちょっとなんか感じ悪いじゃないですか。わかります？お金持ち感は出ますよね。そうそう、機内持ち込みとかでも CA さんとかにこれ、上入れましょうかみたいな感じで言われた時に、なんかめっちゃ気使って入れてくれるんですけど、僕ぶん投げていいんですよ、俺からすると。ちょっとなんか傷ついてるバーキンってなんかかっこいいみたいな、ちょっとロックじゃないですか。レディー・ガガが落書きしたりとか、あれなんか物は大事ですけど、なんかこうちょっと傷ついても俺かっこいいなと思ってるんですけど、なんか変に気使わしたりとかするんで、ココマイスターのもうどんだけぶん投げてもなんかこう大丈夫なバッグ、あとバッグ系でいうとやっぱねミリタリーハマっちゃってなんかアクション映画見てなんかこう、アクション俳優がこういうなんかミリタリーのバッグ背負っててめっちゃかっけえなと思って、これはなんか海外行った時とかに両手開けたい時に、レディメイドっていうブランドのミリタリーバッグ、これいいっすよね。アーミー好きなんだよな。このバッグはどういう時に使い分けてるんですか？これはなんだろう、正直買って満足しちゃってあんま使ってないんだよな次の買ったものリストの時なくなってる候補かもしれない。ここにずっといるだけってそうそうそう、でもなんかあるだけでもなんか嬉しい。あとは靴で言うとベイパー結局新しくしちゃった。これいつものトレーニングシューズ、トレーニング、ランニングたまに有酸素運動店から走って帰ったりとかするんで、ベイパーだったと思うんですけど、それは何が嫌になって変えたんですか？なんだろう、やっぱ新しいデザインのベイパー見てたらやっぱかっこいいなってなって。あ、これベイパーなんですか？そう、本当ですね。ベイパーフライので、じゃあもうあのデザインじゃなくなったってことですね。そうデザイン変わって、しかもこれめっちゃ軽いし、やっぱこうなんかやっぱ最新テクノロジー感はやっぱ強いじゃないですか。だからあっちの方は旅行でジム行く時に使うようにして、こっちはもう普段のランニング用に。でこれメッシュにちょっとなってて、はい、ソックスの色でこう違い出せたりとか、俺は白に白合わせてるんであれなんですけど、デザイン性よりもでも本当機能かな。この軽さで震えた。もうほぼ裸足。マジで超軽いんですよ。持ってみます。すごくないですか？おもちゃじゃないですか。おもちゃ。足痛くならないですか？いやでもソールはやっぱ結構厚めなんで、クッション性があるのと、軽さ。すごいですね。これすごい。ランニングシューズって無限に走れる。ここまで来てるんですか？もうすごいんですよ。ほぼもう空気みたいな。ベイパーって蒸気って意味ですよね。そうなんですか？わかんないけどあとはこれちょっとエアフォース白捨てちゃったんですよ。白なんか2年前に聞いた時に、エアフォースはもうやめたっていうの言ってたんですけどやっぱエアフォースですね。2年ぶりに再燃した。そうだから多分コンバースが浮気したけど、エアフォースの白を捨ててやめてこれにしました。これはなんかクラシックなこのスウェードの
この素材かっこいいなと思ったのと、ベージュっぽいカラーのやつ探してて、これが邪魔なんですよ。これシュプリームです。これいらねえなんかちょっと待ってあ、これシュプリームコラボなんですか。それが残念なんですよね。マジこれいらねえなと思って。でもシュプリームコラボしかこのあれなかったんですよ。でもシュプリーム好きじゃないんですよ。なんか着てるやつらが嫌。ああ、気持ちわかります。変なやつがいっぱい着てるから、もうマジこのなんかこれなかったら、もう5000円ぐらい出してもいいよって言いたかった。普通逆なんだけどね。そう普通はこれいるこれマジでいらない。これシュプリームがあることによって、シュプリームが何のイノベーションも起こしてないわけですよ、これになんかこのソールがなんか共同開発とかあったら分かるけど、このガムソールがそういう系とかじゃないですか、ストリート系のとか。いやわかんない。でもこれ何ら寄与していないと思う、この機能に。ただのロゴが入ってるだけなんですよでも外してくれと。ガムソールとスウェードの同色のはいやつで、まあなんかクラシックじゃないですか、趣が。はでなんかベージュって白と違ってエイジング楽しめる色だと思ってるんで、クラシックな雰囲気なんですけども、これがあることで、ね、もういきなり令和 TikToker みたいになるじゃないですか。もうこれマジで嫌だな。プラダフード、あとまあこれかな、ジョンロブの靴とか、まあこれは本当ビジネス用の靴。これ多分前なかったと思うけど、確かにこれなかったですね。うんこれも黒じゃなくてそうブラウン。ブラウンなんですね。これがなんか本当に超フォーマルななんていうんですかね、会議の時とか、まあ、商談の時とか使ってるっていう感じ。ビジネス使い。あとはもうプラダの靴。これとかずっと使ってんじゃない？確かにこれは 3,4 年います。だいぶ生き残ってますね。これの白もありましたよね。この白は大阪に持ってきましたね。そうだから生きてますね。川で。そうか、家が増えてるからそっちに行ってるものもあるんですね。そうですね。それ気づかなかったです。はい。もう多分一生分のねセリーヌのアロマキャンドルがある。何これラッキーリングです。ドクロそう使う。ダサくないですか。ウォールマートとかでアメリカの歯磨き粉っていう歯磨き粉を買い占めていろいろ試したんですよ。これめっちゃ歯白くなるんですよ。あと味がめっちゃ美味しい。これ多分ね、日本人の舌に合うと思います。